き出てこいまえまんなわひれまんなつくわもろちゃってぽよぽいきってぶつまヘッドポティタソヘッドポティタソ受けてもらえポテポチもりけて残るわけケッテウィーケッテワーケッテマウワハラマウマウはポンを切ってマウツワラメイルワってこれろケイラロってふやふめヘッドポティタソヘッドポティタソ経験が取れケイラワイトックポチ持ってた